どうも皆さん、こんにちは。もちもちです。僕は今、まっすぐ寝ているところさ。いやー、結構ね、いいんです。このね、スリップのところが、僕はとても大好きです。頭が今日も撫でられて気持ちいい。じゃあ、みんな、いや、いつもね、そうやって撫でられてると、もう本当に嬉しくて。最高さ。こうやってよくね、慣れてもらってるから、僕はずっとるんですよ。お手手を見せます。いいね。ほっぺのお手手を見てみ、やっぱり癒されてくんだよ。最高だ。いいね。またね。